クロコクイナは、ツルメクイナ科に分類される鳥類の一種である。別名、クロコビトクイナとも呼ばれる。アメリカからメキシコにかけてと、ペルー、チリ、アルゼンチンに断続的に分布する。これらの周辺の国々でも、稀に記録されることがある。体長12から14センチメートル。クイナ科において、最小の種の一つで、だいたい、スズメダイの大きさである。頭頂部から、 後頭部にかけては灰色がかった黒色で、上首から背中は濃い黒茶色に小さな白斑が多数入る。くちばしの基部から耳は付近までは黒色で、それ以外は顔からの体の仮面は濃い灰色である。脇と下をずつは黒茶色か褐色で白色の横縞が入ることもある。交際は赤色、くちばしは黒色、足は黄緑色である。 淡水や塩水の湿地や湿った草地に生息する。昆虫類や小型の甲殻類、植物の種子を食べる。茂みの中に栄養し、一腹6から10個の卵を産む。以下の3アッシュに分類される。元アッシュ。アメリカ東部からメキシコ、イギリス領ホンジュラスで繁殖し、冬季はメキシコ湾沿いのアメリカからキューバ、プエルトリコ、ジャマイカなどに渡って越冬する。 カリフォルニア州からカリフォルニア半島にかけて分布する。ペルー西部に分布する。チリ中部とアルゼンチン西部に分布する。開発等による生息地の環境破壊や人為的に移入された動物による食害により生息数は減少している。ありがとうございます。